やばいやばいやつばっか来る。さあ始めました、月曜金曜19日勝子の部屋でございます。このコーナーは奈良にまつわるニュースを小倉調査員が紹介して少しでも奈良に興味を持ってもらおうという内容になっております。今回のニュースは奈良名所ですね。まずちょっと名所教えてもらいましょう。お願いします。いやー暑いよ。うわーもうすでに汗だく。これはお盆ってこんな暑かったっけ。なんか肌で初めて感じたわ、 SDGs。 なん、はい、なんとかしていかなあかん。これなんで暑いのかってご存知ですか。いや、あれ周囲オゾン層が破壊されてる二酸化炭素で、ああ、もうややこしい話の方で行くんや。ややこしい話というか、一般的にはその通説ではもっとわかりやすく言えば人間が増えすぎたんや。ああ。いやいや、怖い話や、これ。これ都市伝説の方に行くやつや。いや、もうやめろ。ブラックチャンネル、いきなりのっけから始めるつもりや。違う。いや、でも人間が増えすぎて、人間が、やっぱり、共存していくっていうことをちょっと忘れてるんちゃうかなっていうのが、SDGs ですから。わがわがんない。そう。だから、後世、うん。子供たちって言わんでいい。もう人間たちに残していこうよと。うん、そういう、今日もお店を紹介します。ね、でかいね、テーマが。でかすぎんだよ、それ。何が人間たちに伝えるお店。人間たちに伝えたい、そう。あんのかい、あれ、ありますまで、あります。見てください、これ。はいはい。早速。これ。うわぁ、ね、これ、何猿回しの猿や、自転車乗ってる、乗ってるじゃないですか。いや、やってみたんですよ。すごいな。はい。休みの日に、レンタサイクルってあるじゃないですか。はいはいはい。ステーションさえあれば乗り捨てできるっていうのをやってみて、うん、その一日遊んでみたんですよ。はいはいはい。その中で、ちょうどいい距離のかき氷のお店見つけました。何、うん、ですかこれ、見覚えありますか。ここ。赤いですよ。いちごですか。ストロベリー工房。これ、帯解けなんですよ。僕らの事務所からやったらちょっと近くです。はい、で、奈良公園からも、この自転車で正直2、30分で行けました。そんなもんね。2、30分でスーッと行けって。ここ。気になってたんですよ。で、何がすごいかって、この、これ。贅沢いちごかき氷。あ、ことか出てま、書いてますよ、これ。ことかがスライスで乗せてくれてる。なんと、はい、中井農園っていう農園さんと、うんうんうん、これ直通なんですよ。あ、ここで農園で採れたてのいちごを直接おろしてはるんです。そうなんですよ、かき氷にしてもらえる。すごいね、直営です。農家直営です。だからお店今日は売って、今回売ってなかったんですけど、いちごも売ってたりとか、あ、はい、単体でね、ことかと、アスカルビーね。2種類売ってくれてたりと、単体で売ってくれたりとかしてます。なるほどね。やっぱこう、ご陽気なんですよ。どんな、これ、どんな気分かっていうのを。首はついても野生の猿か。首はついて。これ、ほんま2、30分経っていけたんで。もうこれ。で、まあ駐車場もあるんでね、車に行ってもらっても大丈夫です。で、早速ですが、どんなかき氷かというのをちょっと見ていただきましょう。これです、早速買いました。わー、これはうまそうやなー。早速ね、これ頼んだんですけど。やばいな。え、もう目の前がもう何このロケが。ロケもいいんですよ。田んぼがあって、ロケがいいんですけど、これパフェと、いちごパフェ頼みました、左側。はいはいはい。で、右側はいちごかき氷です。ね。うわー、これはうまいどー。どんなもんかって知りたいでしょ、うん、これね、動画やったらね、ちょっと伝わらへんと思ったんでね、うん、顔で表現しました。うん、本当ですか。これ、あ、すごいね。すごいね。熊の手がもう、もう。またつけていったやん、熊の手。もうつけてたのよ。つけてったやん。ちょうどこれ、美味しそうに食べてるでしょ、これ。食べてますね。でもパフェは離さないからね、誰にも食べたくないから。これ今、かき氷食べてるんやけど。いや、いい顔してますけどね。たまりませんでした、ほんまに。いや、ね。うん、僕、かき氷、あんまり得意じゃないんですよ。かき氷特集とかやってみますけど、今回この2つ、ごめんなさい、両方とも食べちゃいました。めちゃくちゃ美味しかった。いや、顔がもう物語ってるよね、そうでしょ。贅沢ですから。はいはい。人間ってそうじゃん。なんか自分が、想定してる以上のもんを渡されると、どんな気持ちになる、うん、あ、やっぱそれは満足感上がりますよね。そういうことなんですよ。ディズニーの話しましょうか。ディズニーがなぜ、いやもうめっちゃ短くしちゃいます。ディズニーがなぜリピート率が一番、
テーマパークとして一番なの、ダントツ一位なのか。まあ今 USJ もそうやと思いますけど、はいはい、なんでだったら満足じゃないんですよ、うん。満足っていうのは想定内なんです。今まで味わったことがあること、ね、100%、うんうん。これを超える 101% にするから、感動が生まれる。このストロベリー工房、感動が生まれます。101% だじゃん。101% です、このかき氷。僕の中で、今まで食べた中では、ダントツ、うん。あ、そうですか。ほんで、このレンタサイクル、これもぜひ使ってください。結構面白かった。夏休みの思い出持ってこいなんで。うん、確かに。ぜひ。そうです。まだまだ夏休みありますから。はい。ぜひ行ってみてください。はい。ということで、ストロベリー工房でした。暑いよ、とにかく。ありがとうございました。ということで、おびとけにあるストロベリー工房を、ご紹介いたしました。ちょっとね、レンタサイクルもそうですし、ちょっと離れたところ行ってみて、かき氷とかも食べてみてはいかがでしょうか。ではまた次回お会いしましょう。さよなら。